ロッテルーキーズ名鑑。このコーナーでは今シーズンの新入団選手の皆さんにお話をお伺いしていきます。インタビュアーは私、千葉県千葉市出身、帯渚が務めさせていただきます。小さい頃から父と母と3人でユニフォームを着てマリンスタジアムに行っていたので、とっても嬉しいです。よろしくお願いいたします。それでは早速ですが参りましょう。一人目のルーキーはこの方、秋山誠雲選手です。よろしくお願いします。お願いします。背番号43番、秋山誠雲選手は2003年生まれ、千葉県出身。投手として今年ドラフト4位で千葉ロッテマリーンズに入団されました。インコースを攻めるクロスファイヤーが武器の技巧派左腕です。まずは野球にまつわるお話をお聞きしたいんですけれども、はい、プロの野球選手になったんだなって実感した瞬間ってありました？入団会見の時が一番です。どんな感じでした、あの会見は？すごく緊張しました。うんうんうん、そうですよね、初めての舞台っていう感じですもんね。はい、あの秋山選手から見て千葉ロッテマリーンズのチームってどんなチームですか？そうです、若い方々が活躍している中で、その中でもベテランの方がいて、うん、あとは試合中の声とか元気があるチームだなというふうに思ってました。そうですよね、応援もすごく、ね、いいですよね。はい、プロ1年目の目標を聞かせてください。はい、まずはやっぱり怪我を、1年間怪我をしない体とか、これからの野球人生で怪我をしない体っていうのを作っていきたいなと思います。今後対戦してみたい選手っていますか？ソフトバンクホークスの柳田選手を。それはどうしてですか？やっぱり今注目されているフルスイングとかをそのマウンドから見てみたいっていうふうに思います。では今度、はい、プライベートについてのお話もお伺いしたいんですけれども、はい、入寮時、まあ、寮に入るときに持っていったものってありますか？高校の時に使ってたグローブを持っていきました。千葉出身とのことですけれども、千葉の何か名物で好きな食べ物とかありますか？落花生まあ美味しいですよね、千葉ならではですよね。はい、オフの日って何されてるんですか？そう、音楽とかを聴いたりしてます。どんな音楽を聴かれるんですか？洋楽。例えばどういうジャンルの？アゲアゲ系ですか？アゲアゲっていうか昔の方の洋楽です。例えばヒュー・ルイスとか、エアロスミスとか。それはもう昔からお好きだったんですか？どなたかの影響とかですか？父の影響で。いいですね。じゃあ入場曲とかもそういった感じになるのかもしれないですね。ああ、そうですね、まだ考えてないです。もしかしたら野球以外に好きなスポーツっていうのはありますか？ゴルフは父の、それも父の影響なんですけど、ゴルフは、中学入る前までは年始とかになったりしてました。いいですね、お父様と共通趣味でね、ゴルフできるってすごく親孝行だと思うんですけど、どれぐらいで回るんですか？それは多分全然100全然オーバーしますものすごく飛びそうですね、秋山選手。いやでも曲がっちゃうんで。座右の銘はありますか？座右の銘は特にはないですけど、野球の部分とかで大事にしてる言葉っていうのは、はい、気持ちっていう言葉を大事にしています。気持ち。はい。それはどういう思いで、うん、気持ち、うん、
ピッチャーで大事なのは気持ち、抑えたいとか、打たれたくないっていう気持ちは当然あると思うんですけど、それをどれだけ持つかっていうのも大切だと思うので、大事にしています。気持ちを強く持ってプレーしていきたいですよね。最近秋山選手が買ったものって何かありますか？いや、特にないです。お買い物ってされます？そんなしないです。あ、そうなんですね。はい。ファッションとかって？そんなあまり、なんていうか、おしゃれしたいとは思わないです。そうなんですね。ありがとうございます。ではですね、まだまだちょっとお話を伺いしたいんですけれども、もう時間となってしまいました。最後に秋山選手、番組をご覧の皆様に向けて、意気込みなどメッセージをお願いします。はい、これから、なるべく早く活躍できるように、キャンプもそうですし、これからシーズン通して、自分を磨いていきたいと思います。これから、ロッテを代表する投手となれるように頑張りますので、もうよろしくお願いします。ありがとうございます。秋山誠也選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。